시 케라나군 시스마이라나군 나랑 예마다레 칸나가에 심감 사마임사니 락사나에 그가가이 미고 시페나나 시글로에든 호쇼나군 나나 유도가임사니 때문에 심거에 레모가에 야 내가 나의 푸나미고 그라 그루고 롱라이군 教会っていうのは大体ね、これ皆さん言ったら一番よく働いてるのは大体2割ぐらいはよく働きます。いろんな何でも教会の働きするし、でもあとの8割っていうのはね、大体来てるだけの人も結構多いですよね。で残り1割もしいたとしたら、批判する人たち、批判する人たちもやっぱり教会にいるんですね。そう大家殺してしまえみたいな、そこまでは言わないので、イエス様を十字架につけたみたいに、大家がお前を十字架につけた、そういう人も若干中には反対する人も教会にいるんですね。これはもう昔から変わらない。で、ผมก็เหมือนนี่นกก็จะว่าฉันร้องแบบฉันนี่ก็มั้งตอนที่%นำฉันนี่ก็จะว่าเต็มจอเลยน้องเลยฉันร้องแบบนี้เลยก็มี80%ก็นกก็จงชาสาตรงไงนกก็พุ่งก็ชาเด็กยูพีเอเด็กก็ชาฉันร้องแบบนี้เลยตรงนั้นแต่ก็แต่ก็มี10%เด็ก80%ก็ร้องแบบคนเจที่งาเจนี่ก็네, 상로마이니 레나고는 너무 봉태생나 응게 자이스나이니 근데 이거 제로마에 네 예수가 шлемо 예수배 네 우당타에 사과에서는 저우야 남편 뭐 네 그지가 은하람이 네그 밑에다 사니고 nga야 ngana 근데 내가 그라 프라토리즘 너고 봉고에 그거 네그 퍼센티지구나 마이 롬제 앵호페 나이제나다 나이. でも本来バプテスマを受けた人はですね、100% ですね、イエス様の弟子なんですね。레짐 그자와 좀래 가쿠나레 안고 근데 칼로 감라에무사 마크라고 100% 예수와 스페인이래. 本当はバプテスマを受けるときにこれからあなたに従っていきますみんな言ってるはずなんですね。で、칼로 감마시래 예수와 방칸나구나 마크라스티죠 르레나레. それなのに進学校行ったらどうですか。いや私はちょっととか、いやもう私は若すぎ、いや私はまだ年取りすぎてしまって、私はもっと他に違うことしたいんです。言い訳ばっかりするわけですね。皆さん言い訳の人生を送っているわけなんですね。대구시 정아니네 좀좀 사가 무슨냐 나이고 가무노 클로라 나이고 무노 sakno 지에 나이고 사카이고 바사이 나이고 마이나리구나 인당 동아이 네 정자체 필동아이 sak콩랑 크레레 동아이 でも大丈夫なんですよ。それでも大丈夫。なぜならこの聖書に書かれている弟子たちも全員文句ばかり言ってた人ですからね。だから大丈夫。このエレミアなんかはですね、神様が10代若い時に声をかけてるのに、エレミアはいやいや私は若者に過ぎませんって言うんですよね。라이즘 당동아즘 마이비네 하나당양 좀레가 그다에 그 상시가다 시스페니레나 군시아 네 미트니레나 군 마라 쇼난거 당내 미사크레레 예레미 뭐 쇼난거 나이 마이비나로 뭐나시 당동다이레 モーセなんかいやもう私は年寄りです。私は口をしゃべるのはうまくありません。私はそんなことできませんっていう、ね。모세무대 그래. 나이고 사크라이가 봐세. 가문산이 제 갑라 가나인 제스나이 문화시 인당나이. パウロなんかは実際に会ってみると手紙はすごく力強い。手紙はすごくいいこと書いてるのに実際喋ってみるとつまらない男だって書いてあるんですよ。話もつまらない。実際に会ってみると弱々しい人だとかって書いてある。 오동무대 그래. 시 레가 쿠나고 가이쿠나 제가 샤레 삼마 레아이구나 좀 레가고 가다. 레좀 저 쿠나시가 슈레 가이난 로건 파이 미사 시가 시가와 가이난 로건 파 미사 가이레 뭐나 좀 레가고 가다. 先ほども言いましたけども、しかし私たち一人一人は実は神様からのコーリング、呼びかけを聞いているはずなんですね。
あて長いパン長いごくらいさんこな社会で長いにまた長いにかかれないで。このコーリングっていう意味が2つ意味があるんですね。ガイさんが社会にせんもここリチュムコンガイ。一つは仕事っていう意味。長いにこもうぶみこな。もう一つは神様からの呼びかけっていう2つの意味があるんですね。長いにこガイさんこな社会だ。昔は神様からの呼びかけを聞いたら全てを捨てて、牧師とか聖職者になるために神様に従うっていうのが、基本だったんですね。Muenani go gaisang kona shagai in sempe na shre mutu glodoi rai mupung li makabe tot kau tong kau dana grek sang tu out long nai grek sang tu asakru ngai guna leta nai wa sai ni le この考え方を少し変えたのは宗教改革者のマルチン・ルダーというドイツの宗教改革者だったんですね。dan ne glodai wai ne lau ni phe ya ne prat kuna pai klai mil kra pai klai ka ni ko jamani ko na ne Martin Luther がでバダイピニャシンがいるがこのルターは自分が今置かれている場所で神様の御言葉を語りなさいって言い出したんですね。でマーティン・ルターがでさすがしらごむとがいしらごあのむとがいしらご作成大うがなくらいなだねしびかむらいくらいなししれないしりぱんわい私が進学校に行った時にはですね、すごくたくさんの人たちがいたわけなんですけども、その人たちのやってた仕事っていうのを聞くと、すごく面白い仕事をたくさんしていた人たちがいましたね。ngay trong dòng lùng đầu ngày sẽ tại có không thực đấy ngay na ở đầu trong dòng lùng nàng đi có mung bị miêu miêu cửa lại hoài miêu miêu cửa đầu ngày em mà nàng đi về thể được không lại không thực đấy ある人はね、ボクサー、元ボクサーだったんです。ボクシングからボクシーになって、ボクシーからボクシー。よくわかります、ボクシング。今この人はですね、今度の4月からですね、うちの父の教会で働くようになりますけども、彼なんかは、ボクサーだったんですけども、今は子供が3人いてですね、いいお父さんになりながら、奥さんはですね、同じ進学校で勉強してたことに結婚してですね、今度の4月からうちの父の教会で働くようになりますね。Menang mengai ni ko boxing kalau ne chui sinjong ai ye dan ne boxare dai wa ko ya dai epresta ko na nai na ko wa na no ku phong jong ko no ku phong thai sasna ap nong na ko re simu dai moi sinjong no mai menang dai ko phomai menang dai ting ku de na ya ko ma sum ne kai ge jai ko wa na ya sasna di kana tu ap nong dong sai ある人は銀行員、元銀行員の人ですね。長いみこ、バンゴモグロエワリ。学校の先生もいました。ジョンシャーも名前。この人たちはもう死んじゃいましたけどね。結構年いってから進学校行ったんで、今死んじゃいましたね。第二個やんがまぜ、作場やんし、ジョンジョンとは言えんじゃ。羊飼いじゃなくて牛飼いをしてた人がいましたね。牛飼い。で、がにペレメンサボランセ。この人は今北海道でですね、牛を飼いながらですね、伝道してるんですよね。いやもう北海道がでがにレムでさすなのだわい。いろんな国に行って電話をつけた、電話の工事をしてですね、もういろんな貧しい国に行ってね、電話をつけて回った、そういう方がいましたね。Misalnya yang mungkin kan kuang komlet de fung lain ni pe sa le jang yai mu bung ni pe keluar sa de mu kum sa ta de misal ngai sa de strana jong menang na この人はね、80歳から進学を来た人だったんですね。ではこさんさしれやんしjong de wai 今もう90過ぎてですね、現役の教師は終わりましたけど、まだ頑張って神様のことを伝えていますね。Ya, kusi jangan saya rejim. Tadi punah ko rejim angai syarakat esasna nak keluar dongai.
ある人はロケットを作ってた人、その人が勉強してですね、進学の方に来るようになりました。ngay vì có để lúc này kata lúc này khán có bằng cái tốn tiền để cái loại có xong lắm hay xong lắm hay đây như một để trồng có trồng lại cả hoa sữa mai いろんな人たちがいますけれども、その人たちが共通して語ることは神様からの呼びかけを聞いた人なんですね。sao nếu như để có không mấy đây như má cả Pana để trồng có điều hòa ta mà na sáng nay sẽ để thầy cả có cái sang sẽ cái mà cho mà na thầy ngày sáng đấy. ではどうやったらこの神様からの呼びかけを聞くことができるか。Đây yang kening dia yang cái sang sẽ cái sẽ phải nana pun. 聖書を読んでください。 Chúng lại cả thi cả. 聖書が語りかけてくださいですね。 Chúng lại cả có nam thầy cho này. 私が中学生の頃聖書を読んでですね、お前の聖書の読み方いいなって言ってですね、牧師になったらっていう。今日皆さん先ほどですね、全員聖書を読めていましたね。皆さんも牧師になれるんですよね。ngày để đánh dòng mà sẽ chúng lại cả thi đấy ngày chúng lại cả thi sẽ phải là đấy sáng ngày có năng phục ốc tại một số này chạy rồi ya mình hiện tại có ngày có nào đi một chúng lại cả đầu thi sẽ lưu thi như thế đấy mà cả phục ốc tại cả このエレミアっていう人は王様、当時の王様4人の王様をずっと変わるまで、10代で預言者になりましたから4人の王様が変わっていくのをずっと見て、その王様たちにですね、特にこの王様たちに神様の言葉を語ったエレミアという、大預言者と言われるんですけども、このエレミアはその王様にとって聞きたくないこと、神様の前で正しくしなさいということをしっかりと語った預言者だったんですね。예레미야 것이 삭노가지 시 잔거나 네 미트웨트웨를 저 시 삭롱에 만에 kokhamli kelai matwai dai kokhamli yan pe sigo krai ka sangsum dai lang ma kha pe teng wa kam mata dai ka jim teng chwe lai wai krai khi kai mi thwe ba ai 預言者っていうのはですね、牧師っていうのはですね、みんなの耳に聞いてね、気持ちのいいことばっかりを語るのが実は牧師ではなくて、正しいことを語るのが牧師なんですね。みちえががこそにゃんごね、ผู้งวยก็มาราพุงชานี้มาจัดมีรายการเพศศาสนาเรื่อยชาก็มาจัดรายการได้จิเกรกสังก็นะเต็งรายการเช่นเรื่องก็สุนรายลิบไงこのエレミアは預言者だったのに人の罪を告白してですね、結局神殿、教会に入ることができなくなってしまってですね、この人はやがて逮捕され、そしてエジプトに送られて死んでいったと言われている人なんですね。エレミアก็พังสมมชาง่ายเนี่ยในยุคเปสิซาชกไอโจพังสมสิมุงดันก็นาปรูบัดว่านาอียิปต์มุงดันไทยงามาได้มันน่าจะในการก่อการได้神様はこのエレミアに対して特に7節のところ、誰のところに使わそうともあなたは神様の御言葉を語りなさいって言われているんですね。どこじですね、たえ、ヨホワグレイさんが、くにぐれましゃがでも、なべた長いもながない。今日のメッセージのタイトルに、ああ、我が主なる神よってつけましたけれども、これは実はいい言葉じゃないんですね。神様に対して、ああ、主なる神よ、私はできませんっていう不平や不満を言う言葉なんですね。で、みんな、もんがな、で、かぼくな、あんてやむとくらいがさんええな、ええものな、ええもな、がだいご、くらいがさん、ぺ、くざいくな社会じゃね、リリアでな、くらいがさんええもな社会がしれ。人間っていうのは必ず神様の御言葉を聞いたら不平や不満を言うんですね。ああ、神様、私には無理です。ああ、神様、私には言わないでください。ああ、神様、この人の方がもっとよくできる人です。ああ、神様、この人を使ってください。必ず私たちには不平や不満が出ます。ましゃ、もえにこぐれくさんがなんかペプタでしれ、
그렉상에 그거 말이 나래 그렉상에 그래서 시비시상에 그렉상에 그래 문당에 쇼나나 거만 당에 단에 이거 마샤랭아 そんな私たちに神様が語っている言葉があるんですね。 단에 안테 마샤니 그렉상 거나가서 당나이나 これは聖書を読みながら静かに祈っている時に多分神様は語ってくださると思います。 대고 안테 좀 나가지나 심사레 기피동아이 때타에 나나가레 私はあなたを母のお腹の中にいる時から知っている。 ngaigo nangpe kunua khidung ko ngai ten ko na chi ngai お母さんのお腹にいる時からあなたを選んでいる。 kunua khidung ko ngai ten ko na nangpe ta da ngai 恐れるな、怖がるな。私が必ずあなたと共にいる。 kum khidu ngaigo nangte rao re nga ngai 今日もしですね、この私のメッセージを聞いて、私には牧師は無理だと思っている人がいたらですね、あなたこそ今日進学校に行った方がいいと私は思います。 te ni na mo ka be na ra re ngaigo pho mai bin na re mo na mi to ngai sha ngai phang ngai nan zum jong lo de nang re wa she pho op dai na re mo na son ngai lo チェジュコ